こんにちは、クレハです。集まれ動物の森、ハッピーホームパラダイス、続きをプレイしていきたいと思います。本日もよろしくお願いします。日付を改めまして、お仕事に行きました。というわけで本日もね、はい。よろしくお願いします。我関節。ピーナに、名前忘れた。セルバンテスだっけ。あの形の子を見たら全部セルバンテスだって。ウェンディーちゃんまた来たね。タコリーナ久々だね。あ、ごめん、トリさん。みんな、フェスは楽しんでくれたかな？今日は女の子がいっぱいか。そんなこともな。一人足りなくね。これはまた、あ、ダメです、お客様、そっち行っちゃう。ダメですよ。フォアグラ多層が小さすぎて、今一瞬どこにいるのか分かんなかった。やっほー。めり込んでるよ。何してんの？ジャムクッキー。ジャムクッキーじゃなくてね、野菜のカップケーキが欲しいな。ちゃんと調べ直したら、モーリスからもらえる料理は、あと野菜のカップケーキだけっぽいです。モーリスからもらえて、かつ、私がまだ覚えてない料理か、あと野菜のカップケーキだ。じゃねー。左に太平太だね、あれ。おーい。じゃあ本日も別荘作っちゃうぞー。おはようございまーす。はーい、頑張りましょう。これ何？これ銀のテープマシン。へえ。でこれテレビデオでしょ。テレビデオって今の子、島とネリコ普通にやってる。テレビデオって今の若い子わかるんやろうか。まずビデオ自体がわからんだろうもんね。時代を感じるね。お仕事しまーす。はーい。じゃあこそよろしくお願いします。ガチャガチャガチャ。いっていきまーす。さてさて、前回はあれか、フータか。フータの別荘を作っていきましたけど、リラックス、あ、夢見ちゃん、違うわ。あ、夢見今度呼ぶ。灯台がある別荘ってのもなんか楽しそう。君だ。君が本物のセルバンテスなんだね。君のような形をした人をみんなセルバンテスって言ってたけど、君が本物のセルバンテスだったんだね。聞かせて聞かせて。おーい。灯
がいのある暮らし。おーい。まあ、灯台があるって言うともう、川の方ではあるんだけど、だからといって、ここにするとさ、ジョニーとか、まあ、他の子もそうだけど、何かしら灯台置いてる気がするのって、ここかな？ここにしましょう。ワンベラ、おやじになれて。一回行きましょう。あ、しまった。言うの忘れてた。お任せあれ。ですね、灯台は灯台なんですが、ちょっとなんか塗りっぽい。そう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 、ついでに屋根の色とかもその灯台に合わせとく。こういうの木製の扉だとちょっと面白いよね。ここ置きたい。ここならいいのね。じゃあ、こう行って、目の前に、目の前に扉をある感じにして、防波堤を。よいしょ。防波堤を、ちょっと散らせて。散らせるっていうより、防波堤って本当はね、こういうところにあるべきなんだろうけれども。せやな。おすすめって何ですの？レトロ系多いね。船もいいね。船。だいたい船置いてる気がする。ちょっと夕方から夜ぐらいにしたい。あ、でも夜の方が、回ってる感じするもんな。で、あ、そっか。ここ柵が立てられないんだ。柵で囲ったろっかなって思ったけど、ちょっと無理なんで。あ、ここ無理か。一個しか空きがないのか。なるほどね。じゃあ、ちょっと、柵みたいなのをちょっと、フェンスでいいか。立て、でもフェンス、タッパーはちょっとね、低いからね。
これもう一個横行かれへんもんな。外はね、ごちゃごちゃさせたくないんだけど、あ、でもなんか座る場所ぐらいは欲しいか。なんか座る場所ぐらいは作っておきます。ガーデンチェアをブラウンで、うろうろ、うろうろ。まあ、いたって普通の、いたって普通って言っても私、その灯台見たことって、多分過去に1回しかない。灯台の中入ったことも。1回しか、あ、通れない。ここは、あと、ここは通れるね。よしよしよし。なんですけど。まあ、いたって普通の灯台で、この家を灯台の中みたいな感じにしたいかなと。ただね、それがね、魚。魚。魚、魚、魚。窓はなくて、コンクリ系で、間違えた。んこれか。オーダーにさ、います?私がイメージしてるような。ないですね。あー、でも、これでもいいかもしんないなぁ。あ、でもそれをするには、コンクリートの壁からの、あれ?違う。アクセントの向きが違う。これね。アクセントで、床板も、ちょっとコンクリート系にしたい。うん。で、ワンチャンね、見栄えが悪くなる可能性があるから、ちょっとなんともなんですけど。仕切りで、コンクリートの柱とかで、ああ、なんか上手にやれる気がしなくなってきたぞ。何やりたいかっていうと、家の中でね、円を再現したいんですよね。サークル。サークルをね、再現したいんですね。ね、灯台って丸いじゃん。だからこの家の中はその灯台の中みたいなニュアンスにしたくて。普通になんか、これでこうやっていけばいいっちゃいいんだけど、置ける量に限りがあるからさ。置ける量に限りがあるんですよ、この家ね。皆さんご存知だと思いますけど。だからその限られた量で、やらなきゃいけないんだっけ。間違えたね。まあいいか。まずは、この、
左右ね、左右。わかんねえ。これ、あえて、こっちの面、この面とこの面はなしにして、た方がいいかもしれない。そうでもない？そうでもない。だってさ、迷うな。こう見せた方がそれっぽくは見えるもんね。この隙間気になるな。ここだけ柱にしてみたら、はい、失礼しました。なんか最近ね、キャプチャーソフト君と私のね、相性が悪いみたいで。まあ、しゃあないね。これやるとさ、ちょっと色味が違うんだな。コンクリートはコンクリートでも。仕切りと、こっちの方が今である。どうせ二面、あ、作らないんだったら、あ、こっちの方がいいね。二面作んないんだったら、もうこっち側に労力割いてしまう。労力？コスト割いてしまう。柱は気になるけど、コンクリートの柱あんま気にならないね。いいね、いいね。つなげてる感があんまりないのが、すごくいい。あ、しまった。こう。で、ゴールステッカーで隙間埋めしたいんだけど、他になんか代用できそうなものあるのかな？なさそうやね。やっぱチッコゴールステッカー貼るしかないか。しまった。あれがない。よし、今日も元気に。お借りしちゃうぞ。条件で探すで、え、コンクリートとかやったら、むっちゃいっぱいある。あ、おしゃれ。多分ちょっと薄いんだよね。
あ、レンガ調のコンクリートとかもあるんだね。うわ、すごい。あ、でも色確認しながらやらなきゃいけないから、自分で描いた方が、描いたってか、色塗った方がいいか。書き換えるで、色味がね、わかんないから、四角ツールってこれ四角塗りつぶし、いける？あ、はい。ちょっと待って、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 ちょっと結構時間が細かくこだわってたら結構時間が違うわ。ん？ちょっと待って。こうか。カラー変更。これにして。カラー変更。いやでもこういうさ、こういうの難しいよね。これだと同じ色か。ちょっと薄めようと思ったら、これ濃くはこれぐらいでいい。なんかちょっと適当に。なんかのダイイングメッセージみたい。で、これの色をちょっと一回真っ黒にして、塗ってからちょっと色変えますか。薄くはしたいんだけど、ここら辺の色変えてもあんま変わんない？変わんないか。青すぎるんだよね。多分や
ちゃんとしっかり作られる方はね、緻密にやるんだと思うんですけどね。全然だね。全然だし、なんなら奥行きがあるのバレちゃう。だったらない方がいいまである。でもなんか上の方がこんな開いちゃうのもちょっと気になるんだよな。あとせっかくあれだね、あの外、夜にしたんだから、これも夜景にした方がいいよね。夜景の壁紙何種類かあったような気はするけど。間違えたー間違えたー。ふふふー。ふふふー。どこー？コンクリートどこー？あれと最初の方出てきたよね。あ、間違えた。ここだ。星空かわいいなぁ。花火大会。嵐の夜も悪くはないけど。夜景だと都会すぎるんだよね。嵐の夜ぐらいしかないか。オーバーテクノロジー味が電気消さないとわからない。っていう意味では暗めにして、この辺かな、色合い的には。めっちゃザーザーしてるこれ。やっぱ気になんな、上の方まで開いてなくていいんだよな。絵画でなんかちっちゃい。もうちょっと大きいのないですか。もうちょっと大きい。ダメですね。やっぱチッコールステッカーでやるのが一番いいっちゃいいんだけど、ちょっと不自然になるから、まあこれはこれでいいか。魚でも備えとくか。で、でだ。間違えた。でだ。床に、なんて言うんだろう。でっかいあれ置きたいんです。何一つ伝わらない。なんか、風車的な、そのなんか回す的な、これが欲しいんですけど。まず天井までの高さってさ、これしかないんだよな。これをじゃあ真ん中に置きます。これを囲うように、なんか置きたい。
でもシンプルに考えて、コーナリングできる家具ってもう、私ソファーしか思いつかないんだよね。これしか思いつかないんだよね。青ってむっちゃわかるな。あ、ワンちゃん。チームワークの椅子なら、椅子？ソファーならいける？あれ、パッチワークって、ない、あれなかったよね。コーナリングできなかったよね、確か。あ、だよね。このシックとかなんか、雰囲気あって、いいんじゃないって思っちゃう。ちょっとどいてよっか。整数でしか置けない。整数でしか置けないな。じゃあ違和感なく置くんだったら1個置くか。こっちか。違和感なくて日本語も変だけど。のこっちか。ああでも1個手前の方がいいのか。悩む。ちょっとさすがにくどいか。さすがにくどいか。やっぱコーナリングこれしかないんだよね。黒。上手に再現できないかな。機械シリーズのとこでなんかいいのあったりするかな。機械シリーズどこ？あ、終わっちゃった。あれ、機械シリーズどこ？ここら辺か。あ、歯車タワー。あ、すみません、歯車タワーここか。あ、間違った。歯車タワー、え？あ、結構大きい。あ、結構大きい。結構大きいし、これなら、いける？本当に？いけないね。あ、なんかずれるね、やっぱり。あ、なんかずれるね。よいしょ。歯車。ちっこい歯車とかもあればいいんだけどな。
まあ、あとは、フェンスするしかないぐらいか。フェンスっていうか、なんだっけ、こういう。手すり、パーテーションボールの方がいいかな。そもそも、置ききれるかどうかは、また別の話やけど。あ、ちょっと、そもそも横にならん説。置けそうなイメージあるんだけど、置けないの？なんで？え、なんかそんな邪魔してる？これか。ああそっか。じゃあこうするか。あと何ある？ちょい見えしてる光源のもと。でもこれでこんだけ見えるのか。埋まっている。さあ、面白いことできたりしない？こういうのぶら下げてさ、あ、なんか面白い。あ、いいじゃん。いいじゃん。あ、これでいいんじゃない？通れねえな。そもそも問題通れねえな。1個あげます。で、代わりに、1個、こっちに寄せるか。あー、でも、いや、いっそのことを広げた方がいいまである。広げた方がいいまである説ありけり。どうせこっち側しか使わないんだし。ちょっとまずこっち埋めるか。2個開けかな。
あれいいんじゃない？ちょっと、あの魚外出すか。この子。ちょっとセルちゃんごめんね。一回外出るわ。君の一押しを。いるね、よしよしよし。砲台の中に入ってきて、うん、なんか回転これで見るとダサいな。こう見て回転的な、これでなんかギーコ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 、逆の方がいいか、これ、うん、こっちの方がいいのか。ギーコギーコ。本当は違うんだけどね。これ糸紡ぐやつだから、本当は違うんだけど。そんな感じですね。じゃない。灯台の中って、あとはこう、なんか本当ははしごとかさ、いろいろやれたらいいんだけど、ちょっと、アイテムがそもそもないので、これで行きましょう。できたよ。うん。完成しました。うん。うふふ。うん。灯台のある暮らし。きれいに撮れる角度が決まってるから。あ、しまった、またセルちゃん、うん、最近よく写真を飾り忘れる。ある方はどういうお洋服、お仕事着なのかちょっとわかんないんであれですけど、あ、私がここにいるとこんだけしかいかない。よいしょ。意外に。これ以上俯瞰で撮れないからな。あとちょっと部屋広くしたことによってしまったな。円の感じが出ない。これぐらいの角度？全体像が分かりやすいのは左だけど、口開けてるの右かわいいな。もうちょっと丸みを帯びさせたかったな。いかんな、最後に部屋を大きくしたことで丸み感が丸み感が減ってしまった。そうだよね、こんだけしか丸み帯びてないもんね。楕円はい。帰ります。おーい。ただいまー、帰りましたー。
やだー割ります。失敗もの銀のテープマシン5200ポキ買っちゃおう。ビデオ付きテレビ3400買っちゃおう。シマトネイコ2800。シマトネイコ割と大きさの割に安いんだよな。シンプルなスツール830買っちゃう。ヴィンテージちょっと高いんじゃない？16600高。全部買っちゃった。はい、ということで。本日は、セルバンテスの、灯台のある暮らしということで、灯台の中ですね、作ってまいりましたけど、ちょっと最後に爪が甘かったな。まあ、セルバンテスちゃんの写真もね、ちょっと飾り忘れてしまったんで、またどこかで、まあ、遠い未来になると思いますけど、直しに行きたいと思います。で、今回1回で全部ね、商品買ってしまったので、また、次の動画では、日を改めてやっていきたいと思います。ということで、本日ここで終了です。また次回をお楽しみに。うん、はいはい。でも、昔1回、灯台に入った時は、もう、海風がすごくて、履いてたロングスカートがバッサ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 。大変だったよね。失敗したよね、あの時。